日本の世界遺産は全部で26件あります。本日はただの一覧紹介ではなく、祈りと都がどう結びついて日本の文化の骨格を作ったのかを空から一本の物語として見ていきます。寺社は信仰の場所であると同時に都市計画や政治の中心でもありました。地図の上でそれを確かめていきましょう。世界遺産はユネスコが登録する人類全体にとって大切な遺産です。評価の中心は OUV、顕著な普遍的価値で、その場所が世界的に見て何が特別なのかを示します。今日は各遺産の OUV を噛み砕きながら空から日本の物語を覚えていきましょう。一つ目は法隆寺地域の仏教建造物です。1993年登録です。世界最古級の木造建築が7世紀からの時間をそのまま抱えて残る奇跡級の現役遺産です。ここは奈良県斑鳩の法隆寺と法華寺周辺に残る仏教建造物群で、7世紀末から8世紀初めの建物を含み、世界でも最古級の木造建築として評価されています。古代日本で仏教が受容され、国家の形が整う時期を建築という物証で見せてくれる点が強みです。そして法隆寺は古いからすごいだけではありません。金堂や五重塔などが体系として残り、その後の日本の寺院建築の流れに大きな影響を与えたと整理されています。信仰が技術を育て、その技術が都の文化の骨格になります。2つ目は古都奈良の文化財です。1998年登録です。場所は奈良県奈良市で京都の南側の盆地に位置します。日本の国家づくりが都市計画と祈りのセットで見える最初期の都の博物館です。奈良は710年から784年に都で、この時期に国家の統治の枠組みが固まり、文化の中心地として栄えたと説明されています。資産は寺院、神社、宮殿跡、そして原生林まで含む複数要素で、都の暮らしと政治そして信仰が結びついていた姿を示します。奈良の面白さは有名な寺だけが主役ではなく、宮殿跡や森林まで含めて都という仕組み全体を再現しているところです。つまり祈りが個人の救いだけでなく、社会の運転システムとして組み込まれていたことが読み取れます。都は人が集まる場所であると同時に、祈りを制度に組み込んで動く場所です。3つ目は古都京都の文化財です。1994年登録です。1000年単位で続いた都が日本の美意識と生活の標準を作った場所です。この遺産は京都府の京都市と宇治市、そして滋賀県大津市にまたがる17の構成資産からなります。京都は794年に中国の古都に倣って造営され、19世紀半ばまで都として文化の中心であり続けたと整理されています。寺社だけでなく、都市の時間の積み重なりそのものが文化の厚みとして残る点が評価の核です。京都は名所の寄せ集めではありません。同じ場所で時代ごとに価値観が更新され続け、それでも古い層が消えずに残るところが強みです。都が続くほど祈りは形を変えても文化として残り続けます。4つ目は日光の社寺です。1999年登録です。山の聖地に祈りと権威と芸術が一気に高密度化した日本屈指の宗教空間です。日光は関東北部の栃木県日光市にあり、2つの神社と1つの寺院からなる複合体で、103の宗教建造物が自然の中に配置されています。多くが17世紀に整備され、徳川将軍家の歴史とも深く結びつくと説明されています。日光の豪華さは単なる装飾ではありません。山岳の聖地で権威の物語を可視化する装置として働いたと捉えると理解しやすくなります。都の権威は祈りで正当化され、その結果が景観として残ります。5つ目は紀伊山地の霊場と参詣道です。2004年登録です。建物ではなく、道を歩く行為そのものが祈りになる世界遺産です。紀伊山地の密林の中にある3つの霊場、つまり吉野大峰、熊野三山、
高野山が参詣道で結ばれ、奈良や京都といったことともつながる宗教景観として評価されています。自然崇拝に根ざす神道と外来の仏教が融合して長期にわたって巡礼文化が続いたことが核です。ここは到着したら終わりではありません。参詣道という線の体験が主役で、信仰が地形と移動と時間まで含めてデザインされている点が面白いです。場所は紀伊半島で和歌山県、奈良県、三重県にまたがる山地です。都の外側にある祈りが都の文化を内側から動かしてきました。6つ目は平泉、仏国土を表す建築庭園及び考古学的遺跡群です。2011年登録です。理想の浄土をこの世の都市として再現しようとした思想の都市計画です。平泉は岩手県にあり、東北内陸の交通の要衝に位置します。11世紀から12世紀に北方の行政中心として栄え、京都に匹敵した時期があったと説明されています。資産は複数の構成要素からなり、浄土思想に基づく宇宙観を庭園や遺跡配置として表現した点が評価の核です。平泉は建物単体の凄さというより、どこに何を置いたかに思想が出るタイプです。空撮で見ると山側と平地の関係の中に祈りの地図が書かれているのがわかります。都は一つだけではありません。祈りがあれば地方にも中心が生まれ、都のような文化が育ちます。7つ目は厳島神社です。1996年登録です。海を聖域にして祈りの舞台を水上に浮かべた日本の美の完成形です。場所は広島県廿日市市で、瀬戸内海の多島海の航路上にあります。厳島は瀬戸内海の島で、早くから神道の聖地とされ、現在の社殿は12世紀の姿を基礎にすると説明されています。山と海という自然景観と建築が一体となり、自然と人の創造が結合した景観美を示す例として評価されています。満潮と干潮で景色が変わること自体が演出ではなく信仰体験の一部になっています。自然を支配せず自然と並走して生成を立ち上げる設計だと見ると理解が早いです。都の文化は回路で広がり、祈りは景観そのものをデザインします。8つ目は琉球王国のグスク及び関連遺産群です。2000年登録です。島の王国が城と祈りで国家を支えた海の都のシステムが見える遺産です。この資産は沖縄県内に点在する9つの構成資産で、12世紀から17世紀にかけての琉球の歴史を代表すると説明されています。城跡だけでなく祭祀の場や文化的景観も含み、広域交流の中で成立した独自文化を示す点が核です。グスクは戦う城だけではありません。統治や儀礼や外交の舞台でもあり、城と聖地がセットで国家運営を支えていたことが見えてきます。場所は沖縄県を中心に各地で、日本の最南西に連なる島々の中に点在します。都の形は一つだけではありません。島の都にも祈りがあり、政治を支えてきました。9つ目は上宿島、宗像、沖ノ島と関連遺産群です。2017年登録です。古代の海の安全を祈った痕跡をほぼ手つかずで残す遺産です。沖ノ島は九州西岸から約60キロ沖にあり、4世紀から9世紀にかけて行われた祭祀の変化がほぼ完全な考古学的記録として残ると説明されています。島では奉献品がさまざまな場所に捧げられ、海上交流が活発だった時代の信仰と航海安全祈願を仏性で示します。ここは触れないことで価値が守られるタイプで、航海の抑制そのものが信仰の継続性を示す要素になっています。場所は福岡県宗像市と福津市周辺海域で、沖ノ島は玄界灘の沖合にあります。都へ向かう海の道にも祈りがあり、交易と文化を支えてきました。人々の祈りと都が結びついて長く残り続ける日本の世界遺産。
今回のテーマは祈りと都の結びつきでしたが、楽しんでいただけましたか？チャンネル登録といいねボタンを押していただけると励みになります。次回の動画も楽しみにお待ちください。また次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。